がずっとついてきてって気持ちはわかるよ。なあ、今度の旅は物見遊山じゃねえよ。な、分かってくれよ、おそで。兄弟の言う通りだ。おめえが一緒じゃいざって時に気が散っていけねえ。だからよ、そう長くはかからねえよ。ほんの一月か半年だ。やるさい叩き切れよ。俺たち二人の義理は立つし、都政のけじめもつく。どっちみちおめえたち夫婦になるんじゃねえか。な、頼むからおめえこっから帰ってくれよ。じゃあもしもよ、もしも新さんがやられちゃったら誰が骨拾うのさ。おお、この野郎、俺の骨は拾わねえつもりだな。そりゃ私はさ、新さんの骨よりは兄さんの骨の方が拾いたいけどさ。そりゃそうだ。それどういう意味だ。分かったわよ。新さん、私が待ってるってことだけは忘れないでおくれよね。さあ、今夜小室の玉屋か。あそこの地酒はうまかったね。もったいねえよ、俺には。お袖ちゃんは。あいつが男に生まれてたらきっといい貸元になってたろうぜ。違えねえ。右なら小室、左ならお代か。やったばらしょ。お、俺は小室にかけるぜ。じゃあ俺はお題だ。いや、小室で打ち合おう。お兄弟、お、座頭市だと思ってももう一度念入れて確かめてくれな。そうでなくたってお前少々そうおかしいんだ。任しとけってんだよ。それおめえのこと気をつけろよ。おめえにもしものことがあったら俺がお袖に切られちまうからな。あまよい。どうも、どなたが存じませんがお助けいただきましてありがとうございました。どうも驚いてどうもしつこくてね、犬。どうもありがとうございました。一さん。一さん。はい。私何か。いえね、私いたずら事が好きなもんだからいろんな博打場でお前さんの噂聞いてたんですよ。それで一度会いたいと思って。いや私博打なんぞやったことはございません。はい。だって座頭の一さんなんでしょ。ええ、座頭ってのはみんな一って名前がついておりますから。あらそう。で、お前さんこれからどちらへ？別に当てはございませんけども、小室の方へ行ってみようかななんて思っております。ちょうどよかった。私も小室に行く途中なんですよ。そうですか。兄が待ってるんです。よろしかったら道案内させてくださいな。それはどうも助かります。
あんまと道行きじゃ姉さんの方は色気はございませんけども、お供いたしますでございます。お連れさんお着きになりました。よっ、早かったな兄弟。おめえなんでまた戻ってきやがったんだ。おめえと別れた後新座と二人でおめえのこと褒めてたんだよ。それおめえだからもっと褒めてもらおうと思ってきたの。ね、座頭市と一緒に来たのさ。あ、本当か。そうだと思うんだけど、私がね「一さん」って声かけたら振り向いて返事したの。座頭ってのはな、みんな下に「一」って名前がついてんだ。あの人もそう言ってたけど、ねえ兄さん、座頭市っていうのは臆病もんかい？バカ野郎、座頭市っておめえ鬼退治と桃太郎だってかなわねえすげえ野郎だよ。じゃあ違うかしら。あ、こんなちっちゃな犬にね追いかけられて震えてんの。犬に？それじゃ違うよ。一さん。はい。兄さんが肩もんでほしいって言うんだけど、お願いできるかしら。あ、できるかよ。どうもありがとうございます。じゃあ。どうもありがとうございます。今日は本当にお袖さんにお助けいただきましてどうもありがとうございました。助かりました本当に。お前さん犬が怖いっていうのは本当かい？もう怖いのなんのってもう犬ぐらい怖いものあるからね。はい。もう生きる先に犬がいてもわかります。足が教えてくれます。足が教えてくれる？もう動かなくなっちゃうんです。ようなもんでございますねどうも。いや、もし獅子に出会ったらどうする？獅子？そらいけません。そんなもんに出会ったしね、もう目先が真っ暗になっちゃってその場で腰が抜けちまいます。ああ、楽になった。ありがとうよ。そうですか。じゃあこの辺で。どうもすいません。釣り合いだね。そうですか。どうもこれどうも過分にありがとうございました。お袖さんどうもありがとうございました。まず早いし。親分、大層大きな旅人が来まして勘弁いるかって。何？俺の名前を呼び捨てにしやがった？そんな野郎は叩き出しちまえ！なんだ名前だ。この都政じゃ飯が食えねえようにしてやる。へえ、板戸の重吉とか。バカ野郎！これは頭、一言飛脚を立ててくだされば若い者をお迎えにやりましたのに。いや、いいんだいいんだ、気使わねえでくれ。ちょいと人に知られたくねえよう向きだな。さあさあ、どうぞ。おい、すすぎを用意しねえ。どうぞ。この前こんちへやっけになったな。2年ほど前だったかな。おお、そんなになりますかね。おお、庭もなかなか立派にしたじゃねえか。何、ちょいと手直ししただけでさ。さあ、どうぞお座りになって。親分、あっしは。どうぞごゆっくりなさって。おう。うちの親分はおめえさんのことを大層勝手なさるが、
こうして来てみると親分の目の丈がよくわかるよ。え、なんですって。大貸元があっしのことを買っていてくださるってのは本当でございますか。ありがとうございます。別にごまをするわけじゃございませんが、江戸屋一家の大所帯が安泰なのは頭が言いなさるからだとあっしらの間じゃもっぱらの評判で。何、島預からおめえたちがしっかりしてくれてるからだよ。いや、これはどうも恐れ入ります。ごめんなすって。さあ、何もございませんがお一つ。出向いてこられたよってのはひょっとして商店一家のことじゃ。おめえ相変わらず勘がいいね。それは徳兵衛はあっしの兄弟分ですから、なんとか座頭市の野郎を見つけ出して兄弟の弔いをしていと思っていた矢先でさ。徳兵衛んとこの若えのが2人座頭市の後を追ってるそうだな。座頭市を追って商店の跡目を継ぐつもりなんですかね。黒馬の実は俺のよってのはそのことよ。島回ってみて商店の縄張りを誰かに受け継がせるか、それともこの際いっそ俺の方で面倒を見るか、その辺の見極めつけるために出向いてきたってわけだ。兄さん、新さん来たわ。お、そうか。お着きだよ。はーい、いらっしゃいませ。おう、どうだった。おう、長仙道から薩海道にかけてそんなあんまの姿みたいさ誰もいねえや。上のはあ、まあ、部屋へ来い。実はな、お袖が座頭いてるらしいやつ連れてきたんだよ。ああ、人相分けにしたからな。顔は似てるな。なあ、お袖。どこにいるんだ。この宿。お前まさか素性を知られてねえだろうな。ああ、俺は肩揉んでもらっただけだ。そうかい。じゃあ俺の後からゆっくり揉んでもらうかな。私おそば買ってくる。おう。兄弟、お袖明日にでも返すから。黒馬の親分と俺挨拶行ったかい。行かねえよ、あんなところへ。殴り込みなら行ってもいいけどな。違えねえ。俺も同じ気持ちだ。だがな、やっぱり仁義ってやつは通さねえとな。黒馬がうちの親分がやられた時に仁義通してくれたら、そりゃおめえこっちだって挨拶ぐらいには行くけどな。うちの親分が死んで一番喜んだのは黒馬の官兵衛だぜ。兄弟分の杯だ、仁義だっつってもな、人間上に行くってえと人の不幸を喜ぶようになっちまうんだな。やだやだ。それを思うと俺たちもあんまり出世はしたくねえな。だけどヤクザでおまんま食ってくってことになら、縄張りの一つも持たなきゃらぼんながよくならねえよ。そこだよ。そのぼんながよくするためには多少あこぎな真似もしなきゃなるめえ。俺たちの親分が座頭石に切られた時どうだい。世間の人なんつった。やれよかったの、これで安心だの、明日から楽ができるだの。いやだけどよ、
たとえどんな悪い親分でも杯もらった以上どうでも打倒一を蹴らなきゃ俺たちの男が立たないよ。お待ちどうさまです。おい、どけよ。どけってんだ俺。おう、どけってのがわからねえのかい。どけよ。なんであんまか。目だけ悪いと思ったらみんまで悪いのかい。邪魔だと言ってるんだよ。わかりました。はい。どけったらどかねえかい。どうぞやはい。さあ、熱いの一杯作っておくないな。おい、そばどうしたんだよ。やっぱりそうなのよ。何？あの人ザトウイチなの。なんだと？見たの今。お待ちなすって。もし間違いやしたらごめんをこおります。安さんを座頭の一さんとお見受けいたしましたが。お前さん方。えい。手前小国は武州にござるす。縁がありまして商店一家の杯をもらったものにござるす。わかりました。商店一家と聞いてわかりました。ここは町長。話は場所を変えて聞きましょう。まあどっちにしても商店一家をきれいに掃除するためにはこの座頭市を追っとる若い二人も始末しなきゃしょうがないな。ええ、あっしに任しとくんなさい。さあ。バカ野郎、なんて声出しやがるんだよ。おい。静かにしねえかい。兄貴、この時期に座頭市が現れましたぜ。いさん、ここで会ったからには親分の弔いをさせてもらいやすい。これからすぐですか。今すぐと言われりゃそれも結構。明日と言われりゃそれもいい。まあできるならなるべくこんなことやりたがるよね。そうもいかねえんで。明日の明けむつ宿外れの庚申塚で待ってやすぜ。宿外れの庚申塚明けむつでございますね。わかりました。とった熱いの一本つけておくんないな。新座さんと金平さんって言いましたね。もうそうと決まりゃ明けむつまでにはまだ間がある。まあ一品やりましょう。どうもお待ちどうさま。いい直すよね。
して面を合わせるなり殺し合いの話しかできねえってのお天道様の下背中向けて歩いてきた報いってもんでございますよね。明日の明けむつもしあっしが切られりゃそれで後腐れはありませんけどもあっしがお前さん方もし切っちまうってなことになった時にまだ後を引き受ける人たちはいるんですか？わかりました。聖天一家はお前さん方二人きりになっちまったんですね。これは車の貸元。なんだおめえたちは。俺の土地に入ってきて面も出さねえで酒食らってんのかい。挨拶が遅れて申し訳ございません。おめえたちの親分と俺とは兄弟分だ。おめえたちの目から見たら俺はおじきだ。土地に入ったら犬一番に面出すのが筋目ってもんじゃねえのかい。それをなんだい。こともあろうによ敵の座頭市と酒食らってるってのはよ徳兵衛もいい子分を持ったもんだな。おい一、俺は黒馬の勘兵衛だ。おめえさっきはお笑いの真ん中でうちの若者を大層可愛がってくれてそうだな。おい。表出ろ。車のおじき、ちょっと待ってくんない。あしら二人ずっと座頭市を追って今日まで旅続けてきたんでございます。そいつを今日やっとこの宿で巡り合うことができて、たった今果たし合いの時刻と場所を決めたばかりでございます。そいつをおじきに座頭市やられちまったんじゃ、俺たち二人は死んだ親分に顔向けできねえんでございます。明日明けむつに宿外れの庚申塚でやり合うことになっておりますんで、どうか明けむつまで見逃してやってくんない。お頼みします。よしわかった。じゃあな、おめえたち二人表へ出てな挨拶しろ。おい。せやのかしら。新座に銀平だったな。話はすっかり聞かせてもらって俺は嬉しくなっちまった。おめえたちは土星の鏡だ。見上げたもんだ。おめえたちがそういう了見だったら徳兵衛も間違いなく草葉の陰で喜んでるぜ。しっかりやんなよ。ありがとうございます。ありがとうございます。
一さん。はい。入ってもいいですか？どうぞ。兄さんといい新座さんといいも近頃珍しい筋目の通った人たちですね。それだけにゆんべの約束事嘘でさ、お前さんにとっちゃつらかったろうね。一さん、私ね。そんなこと言っちゃ死んだ人に申し訳ねえんだが、商店の徳兵衛って貸元はね、あんま影をしてる親子から飾りを取り、その上目の不自由な娘さんをみんなの見てる前で手ごめにしようとしたもんだから切っちまったんだが、そんな野郎でも二人にとっちゃ杯をもらった親分、命を懸けて弔いしなくちゃならねえ。それがこの同棲。本当に嫌な同棲ですよね。兄さんと新さんは小さい時分からの仲良しで、どこへ行くにも一緒だったんです。商店一家の杯を受けた時も二人一緒だったし、死ぬ時も一緒だっていつもよく話してました。一さん、一さんが言うように親分の評判があんまり良くなかったもんだから、せめて二人だけは都政の筋目を通そうって、それで一さん追っかけてきたんです。でも私には分かってるんです。二人が一さんにはかなわないってこと。
遅えな。これをもってお開きにいたします。お疲れになったでしょう。この先の料理屋で風呂と飯の用意をさせておりやすから、バカどもの往生ぶりを見物方々ご案内いたします。目覚ましにちょいたらか。えい。兄弟。ゆうべは立派なことばっかり言いやがって、ずらがれやがったんじゃねえんだろうな。目が見えねえんで、小心塚も一里塚も分からねえんじゃねえのか。兄弟、そこら辺まで探しに行ってくる。おう。ああ。早く帰ってこよ。ああ。親分、座頭市の野郎ずらかったようです。バカ二人はまた座頭市の来るのを待っておりやす。黒馬の座頭市に商店一家を掃除させようと思ったな。ちょいと甘かったな。いや、ちょうどいい夜でさ。あの二人のバカこっちの方で始末いたします。おい、久しぶりにドスが抜けるぜ。バカだけに死に物狂いになってかかってくるからな。気をつけろよ。土星の鏡だなんておだててやったからとっくにくたばってると思ったが、バカは長生きするっていうのが本当だな。まったくその通りです。やい、黙って聞いたらいい気になりやがって。バカバカバカだ。いい加減にしろよ。バカ野郎が呼ばれもしねえのに出てきやがったぜ。勘弁。てめえ俺たちの当世じゃ筋目を通すのは一番大事だと抜かしたな。それがどうしたい。てめえの筋目ったらこういうことだったのかい。おい、甲子園塚にもバカが一人待ってんだろ。先生、お願いします。そう、行きましょう。やろう。バジャーレ。てめえたちにやられてたまりかってんだよ。ヤクザ同士の喧嘩にとどめはいらねえぞ。座頭市だな。
喜一さんが遅かったな。おい、おめえに切られりゃ都政の筋目が通せたのによ。黒馬の官兵衛も江戸屋の大菓子も都政の筋目だろなんだ。立派なこと抜かしやがってよ。くそ、狙ってたな。商店の名張りだったんだ。ああ、いっつぁん、新座に言っといてくれよ。足洗ってお袖と幸せ話が逆さになってすまねえが、いっつぁん頼むから新座切らねえでくれよ。頼むよ。お願いしますよ。分かったよ。分かったよ。いけねえよ。よいしょ。お袖さん、銀平さんはいいんです。私だって小さい時からこの世界で育ったんです。泣きゃしませんよ。兄さんは都政上の果たし合いで切られたんだから。そうじゃねえ。こんなことなら明睦に来てやればよかったな。逃がすんじゃねえぞ、どうやら。新さん、兄さんは一さんに切られたんだよ。銀平やったのは一さんじゃねえや。黒馬の野郎が銀平やりやがったんだ。俺も今そこで襲われた。来やがったな。いさん、すまねえがおめさんとの約束は後だ。俺は銀平の敵取らなきゃならねえ。動くんじゃねえぞ。しばらくだったな、一。俺が誰だかわかるか。江戸屋の重吉さんに黒馬の官兵衛さん。おい一、この場が二人おめえが手を引いて三途の川を渡してやれ。一途に都政の筋目を通そうと思ってるわけ者をてめえ出しの荒ぐれ猟犬で消しちまうた。おい、俺はもう目をつぶっちゃいられねえぞ。官兵衛、座頭市を片付けりゃ商店の縄張りをおめえにくれてやるぜ。えい。汚ねえなてめえら。十吉、官兵衛、てめえら生かしといたんじゃ銀平が浮かばらねえや。
渡すぜ。新庄、早く座頭市を切れ。正太の頭をお目につかせる。早く切れ。親分の仇じゃねえか。なんで切らねえんだよ。てめえ俺の言うこと聞かねえのか。やる。一さん、おめえさんにはとんだ借り作っちまったが、約束は約束だ。行くぜ。銀平さんが息しきとる間際にどうでもお前さんとはやり合わねえでくれ、そう言われちまってね。どうする？都政上の下類で俺とやり合うか、それとも金平さんの遺言通り堅気になるか。お前さんが選びなせい。でこれでいいんだな。俺はもう二度とドスは持たねえよ。お袖ちゃんな、俺に任しといてくれ。さあ、これからどこへ？お前さんたちはこれから堅気になって暮らすご夫婦。俺のような人間の行き先なんか聞くんじゃねえ。今後どこで面合わしても声なんぞかけないでおくんなさいよ。
れ故郷へ帰った市はふるさとで静かに暮らそうと寺の和尚に仕込み税を預ける。ところが市に恨みを抱く親分衆が市の首に賞金をかけた。その賞金を狙って腕に覚えの男たちが静かな村に続々とやってきた。ゲストに中村鴈治郎、竹脇無我を迎えて描く座頭市物語最終回、一人旅にご期待ください。